さんこんにちは。山本太郎と申します。えらいシンプルな名前でしょ。選挙の時に書きやすいでしょ。山本太郎と申します。よろしくお願いします。いやーすごいですね。大きな政党は大きなバスに乗ってやってきたけれども、無所属、しがらみ一切なし 100% の市民選挙を行う山本太郎はただいまビール箱の上から皆さんにこのようにお話をさせていただいています。僕もともと俳優なんです。今38歳、16歳の時から芸能界にいたんですよね。まあ現在も一応俳優なんですけれども、この1年ぐらい仕事してないんです。どうしてか、2年前に震災がありました。そこから僕の人生が大きく変わったんですよ。原発続けようって勘弁してくださいよ。今地震の活動期なんですよね。それだけじゃなくて今活断層が真下に通っている、そんな原発も動かしている、そして海外にも売ろうとしている、正気の沙汰ではありませんよ。どうなるのか。原発、地震、津波に対する備え何もないんですよ。結局どうなりましたか。福島今も漏れ続けてるんです。1日に1000万ベクレルですって。よーくお漏らししますね。24時間2億4000万ベクレル。止め方がわからないんです。近くに寄れないんです。近くに寄ったら人が死んでしまうんですよね。どこに抜け落ちてどうなってるか見た人いないんですよ。収束の仕方なんてわからない。20年30年で収束、ふざけたことを言うな。収束宣言とんでもない。100年200年300年単位の話ですよ。チェルノブイリ2011年に行ってきました。事故がありましたよね。27年前に。いまだに収束作業終わってないんですよ。勘弁してほしい。本当にこれからずっと続いていくことなのに、福島の事故は終わったかのように演出し続ける恐ろしい話ですね。何よりも恐ろしいのはもちろん原発から漏れ出している今も収束できない原発、それだけじゃないんですよ。これの影響というものが全く蓋されてしまってるんですね。皆さん今日朝家で食べてきたご飯、どこかで食べたもの安全だったでしょうか。分かんないですよね。そんなこと、国が与えている僕たちへの食品の安全基準、むちゃくちゃなんですよ。皆さん今どれぐらいの基準が僕たちに当てはめられてるか知ってますか。1キロあたり100ベクレルなんですって。よくわかんないですよね、そんなこと言われたって。1キロあたり100ベクレル、事故がある前の基準では放射性廃棄物と同等なんですよ。原発の敷地内から出てくる低レベル放射性廃棄物、これ1キロあたり100ベクレルなんです。今僕たちに事故前放射性廃棄物として厳重に管理していたものを食べても大丈夫ですって言ってるんですよ。随分優しい政府ですね。随分優しい国ですねって話なんです。別に政治家になりたいとか昔からの夢でしたってことでこの場に立ってるわけじゃないんです。あまりにもひどすぎるじゃないかって話なんですよ。どうしてこのことに対して国会では大きな声で言う人がいないんですか。国民に放射性廃棄物を食べて安全とする、そんな狂ったこの状況に声を上げる人がいないんですか。嫌なんですよ。僕の大事な人を被爆させたくないんです。僕も被爆したくない。僕の大切な人も被爆させたくない。じゃあどうすればいいか。変えるしかないんですよ。僕の家族だけ安全でもしょうがないんですよ。皆さんに、あなたに安全でいてもらわないと世の中成立しないじゃないですか。東京はどうなんでしょうか。食べ物はとにかく安全基準が放射性廃棄物と同等なんです。それだけでも狂っている。子供たち守れますかって話なんです。お孫さんは守れますかって話なんです。先ほど演説されていた共産党さん、2006年には吉井さんという議員が福島の原発のこと危険だということをずっと警鐘を鳴らし続けてくれてた。ありがたい話ですよね。でももっともっと声を上げてほしいんです。この食品の安全基準について放射性廃棄物だったじゃないかって、どうして声を上げてくれないんですか。一緒に声を上げさせてください。声が大きな本当のことを言う人がもっと増えてもいいじゃないですか。自民公明
大きな組織力を持った共産党とか大きな組織力を持った政治、それも必要だと思います。でも何にもしがらみがなくてストレートにものを言う人、国会の中でどんな嘘が行われているのかみんな知りたくはないですか。バラしますよ、全て。何のしがらみもないんだから角が立つとか言わなくていいんですよ。そういうことを言うと受けが悪いとか考えなくていいんですよ。ストレートに言わせてください。声の大きな僕に、原発はいらないんです、電力は足りているんです、ほとんど脱原発できてるじゃないですか。ガス火力、これをどんどん増設していけばいいんですよ。圧倒的にコストは安いんですよ。原発による発電で、原子力発電によってゴミが生まれますよね。100万年のゴミですよ。どうやって管理するんですか。原発は安いですって、本当に抜け抜けとふざけたことを言いまくるんですね。おかしなことだらけなんです。頭にくるんです。一人の人間として、一人の有権者として、どうしてこの声が聞こえないんだって、どうしてこういうことが言わないんだって、だったら自分が言うしかないってことでこのビール箱の上に立ってるんです。今声を届けさせてくださいよ、あなたの声を。大きな政党では言えないことがあるんです。しがらみがあるから、うまいこと言おうってふわっとした人たちを自分たちに取り込もうとしてはっきりしたことが言えない。それを否定してるわけじゃない。そういうやり方もあると思う。でもそうじゃない。はっきりとしたことを言う人がいないとダメなんですよ。たった一人でも空気を読んだりしちゃダメなんですよ。今僕たちの命がかかってるんです。1キロあたり100レベル与えられている食品の安全基準は放射性廃棄物なんですよ。それを忘れちゃいけないんです。僕たち切り捨てられようとしてるんです。切り捨てられたのは福島だけじゃない、東日本一帯、それだけじゃない、日本全体が切り捨てられてるってことなんですよ。放射性廃棄物を食べて安全って言われてるんですから、今怒りの声を上げないと。皆さんに怒ってくださいって言ってるんじゃないです。怒りの声を上げる人、怒りの声を上げられる人間を国会に送り込んでください。そのメッセンジャーをここにさせてもらえませんか。あなたに守りたい人がいるなら僕に力貸してください。僕に言わせてください。何にも下心なしですよ。僕に下心があるとするならば生き延びたいってことです。生き物として生き延びたいってことです。僕に下心があるとするならば生き延びたい。みんなと一緒に。今おかしなことだらけなんです。本当に今声を上げなければもうどうしようもないところまで来てるんです。雨の中すいませんね、長話して。そして今皆さんに一票一票入れていただくことはすごく大事なことなんです。けれども皆さんからいただいた一票だけじゃとてもじゃないけど勝てない。そのために作戦があるんです。今から受け取っていただける方にこの茶色の封筒をお渡します。この茶色の封筒にはハガキが入ってるんです。このハガキは一体何なのか。裏側に住所氏名その他記入する部分があります。皆さんのお友達を紹介してもらえませんか。東京都にお住まいのお友達、東京都にお住まいのお友達紹介していただければあなたの1票が2票に3票にって横に広がっていくんです。今権力に対して反対を言う抵抗勢力としての既得権益っていうものが存在するんですよ。政治の社会にも反対することがお仕事になっているっていう抵抗勢力があるんですよ。それを否定するわけじゃない。でも今まで通りの政治をやられたら困るんです。命かかってるんですよ。力貸してください。お願いします。今からこの封筒力に手渡しさせてください。力貸してください。東京から始めたいんです。東京の汚染もはっきりさせたいんです。どこが安全でどこが危険かはっきりさせたい。はっきりすれば対策が練れるじゃないですか。安心して子供を育てたくないですか。そのためにはどこが安全でどこが危険なのかを調べる必要があります。国はそんなことしない。行政はそんなことしない。どうして？お金がかかるから。そして本当のことが知れた時に移動するって話になりますよね。保証賠償にな
お金がかかること嫌なんですよ。でもお金に換えられますか？僕たちの健康、あなたの大切な人の健康、調べる必要絶対にあるんです。先ほども申した通り、僕たちに与えられた食品の安全基準は放射性廃棄物と同等なんです。だとしたら、もしも東京に安全でない場所があったとしても、なかなか広くは伝わらない。逆に無視しようとするんですよ。そんなことは絶対許さない。東京から動けない人もいるんであれば、安全な場所、危険な場所はっきりしましょう。子供たちが遊んでる公園はどうなのか、通学路は、学校ははっきりしましょうよ。それをするべきなんです。だってみんな税金払ってるじゃないですか。国民が健康で安全に暮らすために税金を払ってるんだから、やるべき仕事をやれって話なんですよ。東京の路線をしっかりと調べろ。そのように国に訴えた既成政党があるか、既存政党があるか、ないんですよ。どうしてか。東京から人口が流出するの困るんですよ。票につながっていることだから。何言ってんだって話なんですよ。何を守ろうとしてるんだって話なんですよ。自分の政党か、自分の政治生命か、ふざけるな。市民の命を守れ、国を守れ、あなたを守れ、あなたの大切な人を守れ。その声が伝わらないなら自分が出るしかなかった、そういうことなんです。